猫ワン。ワンちゃん、猫ちゃんと仲良く暮らすための30分番組、猫ワン。猫ワンはご覧のスポンサーの提供でお送りします。飼い主さん、ワンちゃんのお散歩どうしてますか？散歩をするときに知っておきたい大切なポイントをプロの訓練士さんに聞くよ。もしワンちゃんや猫ちゃんがいなくなったら、すぐに警察と保健所、愛媛県動物愛護センター、すべてに連絡してください。写真を持っていくと確実です。保健所に収容されると1週間から2週間で殺処分になってしまうケースが多いんです。マイクロチップを埋め込んでおくと首輪がちぎれても大丈夫です。今治市古国部桜井動物クリニックは猫ワンを応援しています。ハグハグショコラ、ハグハグという指示で可愛いポーズをしているのはショコラちゃんとランちゃん。ここは日本ケアドッグ協会の犬の幼稚園。ワンちゃんを預かって遊んだりトレーニングをしたり、他の犬に慣れる訓練もしています。いやー、もう3月になりまして、ワンちゃんたちも暖かく外出たいなっていう季節じゃないでしょうか。さあ今日は宮上トレーナー、ワンちゃんのお散歩についていろいろ教えていただきたいと思います。よろしくお願いします。はい、お願いします。まず散歩って、まあ、私の場合暇な時にブラブラ歩くっていうイメージなんですが、ワンちゃんの散歩となると違うわけですか？そうですね、まあ犬っていうのは基本的にやっぱりお家の中、最近は室内犬が多いので、まあ、お家の中の限られた範囲、もしくはまあ外飼いの方でも、まあ、つながれてるこのリードの長さの範囲でしかやっぱり動けないのと、まあ、景色も変わらないですし、やっぱり気分転換っていうのはすごく重要になってきて、まあそうですね、人間もお散歩を気分転換に行ったりとか、あのウォーキングしてる人とかも多いと思うんですけど、まあ、自分のやっぱり体の健康の維持のためにやっぱり動く、歩く、景色が変わったところに行く、お出かけするっていうのはすごく大事なことになってきて、それは犬も同じことで、まあ、特に犬も犬が大事なこと、かもしれないですね。なんで自分の健康の維持と、まあ、飼い主さんとのコミュニケーションを取る時間っていうのもお散歩の中でたくさんできるかなと思います。はあ、はあ、今聞いてると、はい、体の健康もちろんだけど、はい、心の健康、はい、そして飼い主さんとワンちゃんの絆作りのためにも大事な時間なんですね。そうです、欠かせないですね。やっぱり犬を飼ったら必ずお散歩に1日最低2回は行ってほしいかなっていうふうに思います。飼い主さん大事ですよなくてはいけません。そうなんだ、はい、その大事な散歩で失敗しないために、日本ケアドッグ協会のトレーナーさんにしっかり教えてもらうよ。散歩をする前に、はい、注意すること、気をつけたいことってありますか？あ、こっちです。あ、こっちです、こっちですね。こっちでお願いします。まず、まあこの子は首輪なんですけど、はい、まあ、ハーネスや首輪、リードが破損してないかチェックして、はい、犬の安全をまず確保しましょうか。道具のチェックですね。切れかかってないかとか、朽ちてないかとか。そうですね、これがしっかり、ナス管が、ナス管が、はい、閉じれるかどうか。よくなんかこう、ずれてたりしますもんね。そうですね、はい、もしダメだったら、こうパーッと逃げられたり。そうですね、安全が、これは毎回チェックする。そうですね、外に出るときはチェックしてあげた方がいいと思います。首輪の緩さとかはよかったんでしたか？ですね、一応目安としてはこのちょっと喉元の上の方に上げてもらって、ここの周囲とここの周囲は違うんで、長さが、なんで一番トップですね、上にこう上げてもらって、ここの
首の長さが、大体まあ指が2本3本入るのが目安とされてます。まあちょっときつめの方が散歩時は安全かなと思います。最近あのフレキシブリードって言いまして、こうビヨーンって長く伸びるようなリードをよく見かけるんですけども、はい、まあそうですね、広い場所だとあれでこういろいろワンちゃん自由にお散歩したり匂いを嗅いだりボール遊びしたりっていうのはすごくいいと思うんですけども、まあ歩道だったりとかあの狭い道っていうのはあの伸びてしまうともちろん危ないですよね。人に飛びかからなかったとしても行った先のその人がワンちゃんが嫌いだったら怖いですよね。やっぱすごく怖い、うん、有効的であってもあの分からない人も多いので、あのそういう時は、まあ、しっかり短く設定しておくか、まあ、短いリードとその伸びるリードっていうのを2つ持っていくと、まあ、よりいいかなと思いますね。ダブルリードっていうやり方もあるんですね。はい、そうですね、あの、まあ、逃走防止のために、まあ、1つのリードだったり1つの首輪だともし切れたりとか外れてしまった時にやっぱりどうしてもあの逃げちゃう子っていうのはすごく多いので、そういう時のために2つリードをつけたりとか、2つ首輪をつけたりとかっていうことによって、まあ、1つがこう切れたりしてしまってもあの安全策として2つあるともっと保険のそうですね、ことですね、保険のリード保険の首輪をつけていただくとよりいいかなと思います。いいですね、はい、なるほど、はい。松山市上高野町のタンポポペットクリニックです。タンポポペットクリニックでは往診にも力を入れております。ワンちゃん猫ちゃんを病院に連れて行くのが大変な時は私が往診します。お気軽にお電話ください。犬や猫、フェレット、ウサギ、ハムスター、小鳥など心配事は何でもご相談ください。一緒に解決していきましょう。一色動物病院。外に出るときなんですけど、玄関から出るときに、犬が急に犬から飛び出すと、事故に遭う危険性があるんで、うん、犬を一旦玄関で静止させて、人がまず開けて、外のチェックをして安全が大丈夫のであれば一緒に出てあげた方がいいと思います。犬を先に出さない。そうですね。おお、そうですか。じゃあ宮上さん、はい、気をつけたいことってありますか？気をつけたいことはですね、やっぱり、ワンちゃんが嫌いな方からしたらやっぱりおしっこマーキングしたりとか、あとはまあちょっとマナーの悪いお散歩っていうのはやっぱりワンちゃん苦手だなって思う原因の一つでもありますし、よく話も聞くので、お水を持って行ってもらって、で、あ、ちょっといけないなっていうところにしちゃった時はじゃあ、あとお水で流す、でその後に、ペットシーツでその流したお水っていうのを吸収するとよりあのマナーとしてはいいかなと思いますね、はい、あとはまあもちろんうんち袋を持っていてもらって、必ずまあうんちは取って持って帰ってお家で捨てる。うんちがちょっと緩かったりとかする時もある。アスファルトとかこう下にべちょってついちゃうこともあるので、なのでウェットティッシュとか、まあ、ティッシュペーパーとかを持って行っておくとよりいいかなと思います。アスファルトの上にペットシーツを敷いてできるようにしてるしつけもあるそうですね。ありますね、はい。まあ、おしっこしてほしい時はまあ、シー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 って言うとおしっこをしたりとか、でそれができてる子はどこに行っても例えばペットシーツを敷いて、でこの上でおしっこだよっていう声かけをしたらその上でおしっこをするっていう風にトレーニングすることもできます。猫ワンを応援しています。猫ワン散歩の時はリードを外さないようにしましょう。
伸びるリードも犬嫌いの人にとっては恐怖です。糞は持ち帰り、量もペットシーツで吸い取ったり水を流したりして人に迷惑をかけないようにしましょう。松山市東のディスカウントドラッグコスモス東の店斜め前村上犬猫病院は猫ワンを応援しています。必需品、おやつ、ダウンですかね。おやつ、まあ、こういうポーチとかに入れておくと一番両手が使えるのでいいかなと思います。つけしながらお散歩、はい、そうです。じゃあ散歩の場所とか時間とかで気をつけたいことってありますか？はい、やっぱりボール遊びしたりとかこう走ることもワンちゃんの発散としてしてほしいので、やっぱある程度広い場所っていうのにも行きたいので、まあそういう、まあ、河原だったりとか、まあ、空き地っていうんですかね、そういう、しっかり走って運動できるような場所、まあ、今うちは幼稚園とかやってますけどもドッグランとかもありますし、やっぱそういうところにを見つけること、そうですね、しっかり発散させたいときはそこに行ってボール遊びでたくさん走るとか、最低1日2回最低30分以上は行ってくださいっていうふうには言ってるんですけども、まあ、先ほども言ったようにそれも犬種だったり性格だったりっていうので違うのと、あとはただこうフラフラ歩くだけだとやっぱ発散にならない子っていうのも多いので、なのでさっき言ったこう広い場所でボール遊びとかおもちゃで遊ぶ、一緒に走るってい こう思いっきり発散できる場所っていうのも必要な子も多いので、なのでそういう場所もいるかなとは思いますね。はい、増本さん何かありますか？まあ、季節によっても犬が危険にさらされる夏場の日中のお散歩とか、熱中症、そうですね、まあ、そういった時間のお散歩は控えて、まあ、犬の安全を守ってあげた方がいいかなと思います。うん、じゃあお水とかもしっかり持ってってということになりますね。はい、途中飲ませてやるのは大事なんですか？まあ、帰ってからでもいいですけど、途中飲ませてあげてもいいです。それは、まあ、その子によって様々ですね。ヤマト君嬉しそう。 CM の後はお散歩中のチェックポイントだよ。ペットは飼い主さんだけが頼りです。飼う前には最後まで責任が取れるかしっかり考えましょう。年を取って介護が必要になっても息を引き取るまで愛情を持って飼いましょう。旧国道196号沿い伊予北条駅より車で3分松山市北条辻松山北条動物クリニックは猫ワンを応援しています。猫ワン松山市山越6丁目のトリミングドッグディーバです。あなたのアイドルを素敵に輝かせます。心を込めてトリミングいたしますので、どうぞお気軽にお問い合わせください。待ってます。いざ散歩をし始めたら何をワンちゃんの何を見てあげればいいですかね？個体にもよるんですけど、散歩中に何かに怖がってたりとか、まあ、キョロキョロしてたりとか、尻尾が下がってたりとかっていう犬は、まあ、散歩に対して怖がっているケースが多いです。で、何に怖がってるのかとか、そういうのをまあしっかり観察して、視線とか、そうですね、視線だったりその時の状況ですね、周りに何があるのかとか、
何が車が来たらあかんとか。そうですね、その場所だったり状況を把握してあげて社会化トレーニングが必要になってくると思います。で、そのトレーニングがわからない場合はトレーナーさんに相談して慣れさすトレーニングを積んでいってあげた方がベストだと思います。社会化トレーニングって初めて聞いた方がいらっしゃると思うんですが、どういうことですか？犬がまあ人と生活する上で物だったり音だったり匂いだったり環境だったりいろいろ状況が変わってくると思うんですけど、まあ、そういったものに適応するように慣れさせていくことを社会化と言います。なるほど。そういったものに慣れないと生きにくいですもんね。そうですね、ストレスがかかってしまうのでちょっとでも減らすためにいろんなものに慣れさす状況に慣れさすっていうのは大切になります。僕が考える犬にとっていい散歩とは、飼い主さんが、何々しなければならないっていう、考えを、持たずに散歩することがいいかなと思います。お散歩で必ずここを一周しなければならないとか、必ず左側について歩かせなければいけないとか、まっすぐ歩かなければいけないとか、そういったことはまあ人間の都合であって、別に U ターンして帰ってもいいですし、小型犬なら、まあ、子犬とかだったらまあ抱っこしてもいいですし、大型犬なら車で遠出して初めてのお散歩コースでいろいろ散策しても、いいんじゃないかなと思います。ワンちゃんにとってすると散歩って何なんでしょうね。運動と息抜きかなと思います。体が動いて気分転換ができたら OK ってことなんですか？そうですね。あとはまあ日光浴のためにも、日中外を歩くことは大切かなと思います。あはで固くしつけとか考えることは大丈夫だって、ね、はい、加藤さん的にはそう、ね、そうですね、まあ、もちろんマナーを守って、まあ、地域によっていろいろ散歩コースは違うと思うんですけど、まあ、それを把握しながら、犬主体で散歩してあげるのがベストかなと思います。今日はちょっとなんか乗り気じゃなさそうだからもう帰るかみたいなのでいいんですか？あ、全然大丈夫です。そうなんだ、はい、目から鱗。ありがとうございます。お家古くなっちゃったね。そうだ、ちょっと待っててね。なんだこの行列。ケース平岡工業。日本ケアドッグ協会はワンちゃんと飼い主さんの絆づくりをお手伝いします。ケアドッグ幼稚園、トレーニングや遊びなど楽しく過ごします。ケアドッグスクール、基本的なルールからハイレベルまで個性に合わせてトレーニングします。無駄吠え、トイレのしつけなど何でもご相談ください。日本ケアドッグ協会。猫ワン、ワンちゃん散歩させる上でこれはちょっと NG って思うことってありますか？まあ、コントロール不能になってる状態っていうのはすごい危険ですし、まあ、ワンちゃんの経験的にもあんまり良くないので、はあ、やっぱりもう引きずられてどうしようもない状態になっているとか、はい、うん、まあ、こう首輪でこうずっと首が締まったままゼーハーゼーハー言いながらこう歩いてるっていうのも気管にも悪いですし、はい、っていうのはちょっとNG かなとは思いますね。あれ NG だと分かってても飼い主さん的にもうしつけできとらんのじゃってことあるじゃないですか。そうですね、はい、どうしたらいいですか？やっぱりどうしても散歩って嬉しいので、興奮した、そうですね、はい、興奮してしまうんですけども、やっぱり散歩に行く前にやっぱ興奮を落ち着かせて行ったりとか。どうやって落ち着かせるんですか？まあ、さっきの松本が
ドア出る前に、はい、お座りしてたりとか、うん、落ち着けよみたいな。そうですね、やっぱりこう見た目が座ってるっていうので、まあ、一つ落ち着いてるのもそうなんですけども、やっぱり時間をやっぱりゆっくりかけてあげて、うん、その、はい、一瞬座ったから OK みたいな感じになってしまう子もいるので、はい、座ってしっかり、あ、落ち着いてるなってなってからドアを出たりとか、でドアを出て用意ドンみたいな感じでまたこう引きずられてしまう方は、じゃあドア出てもう一回落ち着くっていうことだったりとか、まあお散歩しながらちょっと止まって落ち着いて、まあそこであのお座りの練習してもいいですし、ご褒美あげながらね、そうですね、とかあのおやつ探す練習とかでもいいですし、まあさっき言った日光浴大事って言いましたので、日が当たるとこでこうポカポカボーっとするだけでもいいので、飼い主さんの 時にもそういう時間は大事ですね。そうですね、まあ、飼い主さんにも息抜き、お散歩の中で息抜きしてほしいので、ずっと引きずられてるとなかなかね体力的にもね、うん、散歩に行くのがどうしてもやっぱめんどくさいなとか、こうコントロールできないから嫌だなって思ってしまうと思うんですけども、やっぱ休憩挟みながら、はい、落ち着かせながら、自分も落ち着きながら、はい、あのもうフラフラゆっくり散歩、うん、でいいかなと私は思いますね。これクンクンクンも大事なんですね。そうですね、クンクンクン大事なんですけど、たまにこう人間の食べかすが落ちてたりとか、はい、あとは鳥の死骸、鳥はすごい危険ですね、あの食べちゃうと骨が刺さります、はい、鳥は細いので、はあ、食べないように。そうですね、見てないと。そうですね、いけない。クンクンしてる中でもクンクンしてる先っていうのは、あの飼い主さんがしっかりこう安全を確保してるところでクンクンさせてあげるっていうのはすごく大事です。あとは他の子のうんちとかおしっことかの中に、あの今コロナウイルス流行ってますけど、あのウイルスが入ってたりとかしてうつることもあるので、あんまりこう過剰に嗅いだりとかこうペロペロ舐めたりとかってするようであれば、あのやめさせた方がいいですね。なるほどね、はい、あの忙しい人とか、はい、長時間歩くのはちょっとっていう人が原付とかでやってることあるじゃないですかあれどうなんですか。そうですね、まあ、確かにこう走らせるっていうのもさっき大事って言いましたけども、まあ発作のために走らせたいっていう気持ちもすごくわかりますし、まあ今まではお散歩、原付はさすがにこう道路交通違反ですけど、自転車でやってるものこう何も言われなかったことが今まではあったと思うので、時々見かけますけど ね、 ね、あれワンちゃん的にはどうなんですか。確かに発散にはまあ走ってるっていう意味ではなるとは思います。ただそのやっぱり中でもやっぱコントロール、人がやっぱり止まったら一緒に止まるとか、なんていうかな、こう走行ができないようなお散歩になってないかとか。走行ができない、うん、例えば、そうですね、前からワンちゃんが来たらそっちにワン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 って行ってしまって、もう自転車にバンとぶつかっちゃうとか、そういうのが多分多かったので交通法的に違反になっていったんだと思うんですよね、はい、危険ですよね。そうですね、うん、まあ、あと匂いを嗅いだりできないじゃないですか。そうですね、まあ匂いを嗅ぐこととその体を動かすことっていうのは確かに別にはしてほしいかなとは思いますね。ちゃんと嗅がせる時間も取らないと。そうですね、自転車は OK なんですか。自転車は交通法的にはダメです。はい、はい、ダメです。ダメです。気持ちは、動かせたい気持ちは分かるんですけど、うんうん、まあ、あの違反ですので、危険ですので、はい、何より、はい、やめましょう、はいはい、飼い主のいない猫に餌を与えるだけでは猫を救っていることにはなりません。餌を与えて栄養状態が良くなれば不幸な子猫が多数生まれます。不妊去勢手術を考えましょう。手術をすることで多くの病気を防ぐことにつながります。伊予郡戸部町リバーサイドショッピングセンター内、戸部ペットクリニックは猫ワンを応援しています。猫ワン、ハンディを持つお子様へ、テローグループで IT を学びませんか。建築家にだってなれるかも。
夢を広げるペローグループ。足の裏、肉球のとこですか。そうですね。これは刺さってないかも。はい、そうです。やけどしてないかとか刺さってないかけど、あの切れてないかとか。テルスタンド。スタンド。後ろ足元のように。後ろ足も。へえ。綺麗な足の場じゃないけど。いえいえ。いい子だね。あとはまあ爪の長さですね。爪の長さ、爪伸びすぎてないか。ああ、これ爪伸びてたら散歩もしにくいんですかね。まあ散歩することによって削れるっていうのもあるんですけど、うん、なるほど。まあ、割れてたりとかする子もたまにいるんで、はい、体の方も、うん、そうですね、お腹とか。これからぬくくなっていくとマダニとかも心配ですもんね。お腹大丈夫かな。お腹何を見てるんですか。お腹はまあ汚れてたりとか、それこそあの草で切れたりとかすることもあるので。であとは目ですね。 目の中にこう変なもの入ってないかなとか。それでは松本トレーナー、はい、飼い主さんに一言メッセージどうぞ。まあ、犬との、一緒に生活する時間はまあだいたい15年と言われてまして、まあ短いので一緒にお散歩に出かけて、まあ楽しい犬との生活を送っていただきたいなと思います。貴重な時間なんですね、散歩っていうのはね。そうですね。大事なんだね。ミヤウェトレーナーいかがですか。はい、そうですね、まあ、お散歩の中でいろいろ困ることってすごく多いと思うんですけど、吠えたりとか引っ張りとか、あとはまあさっき言ったコントロール不能な状態っていうのはすごくあると思うんですが、もう犬により違いますので、あの怖いのかそれとも楽しすぎるのかとかっていうところでこうアプローチの仕方っていうのは変わってきますので、なんであの専門家をやっぱり入れていただいて、あのうちだったら、まあ、犬の幼稚園でこう社会化して人に慣らしたりとか、あとは、しつけ教室だったりであのマナーの練習をしたりとか、あとは訪問トレーニングといいまして、お家にお伺いして実際の散歩コースでどういうふうに対応したらいいのかとかっていうのもあのやってますので、なんでそういう専門家を挟んでいただいて、どの方法が最善なのかっていうのを分かっていただいてトレーニングしていてほしいなと思います。じゃあお悩みの方はとりあえずプロに相談してみたら解決法が見つかるよってことですね。そうですね、はい、お二方頼りにしてます、ね。はい、頑張ります、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。山ちゃんありがとう。はい。猫ワン。寒い日や雨の日、車のエンジンルームに猫が入っていることが。そのままエンジンをかけると車も猫も大変な事態になります。ボンネットを叩いてチェックだけだと大きな音に驚いて猫は身を固めてさらに隠れてしまいます。ボンネットを開けて猫がいないかチェック、同時にウィンドウォッシャー液やブレーキ液、バッテリー液やエンジンオイルなどの量のチェックもできますね。ほんの30秒の手間で車も小さな命も守れます。これでよし。国道56号沿い伊予郡正木町加村動物病院は猫ワンを応援しています。猫ワン、そろそろお別れだよ。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。また見てね。